うまくなる人ならない人とか、うん、その間違ったことをやってるかやってないかとか、うんうん、やる前に判断したい人っているじゃない、うんうんうん、今ちょっとこういう話をトール君としてていきなりカメラ回してるんですけど、平井弘明のワンナップゴルフ。さっきトール君が言ってたように時間を無駄にしたくない。そう、うん、やった後に、うん、ほら無駄だったじゃん、やり方が違ってたからって思いたくないから、うん、最初から正しいやり方でやりたいって思うからやらない人って多いよね。うん、それやり方じゃなくて思い方だな、考え方だよね。ああ。要は無駄だったって思っちゃってるから思うんだよね、当たり前だけど。無駄だったって思わなきゃいいんだよ、大したことないじゃんそんな時間。そうだね。何年やったの？ああ。年？一月で言ってない？甘いよ甘いよ。一月で無駄だった？得してる方だよ。一月で気づけたら。うん。なんか一郎が言ってたよね。なんか遠回りしてもそれの方がいいっていうか、なんて言うんだろうな。効率よく正しいやり方だけやっていって、うん、それで深みが出るかいって言ってた。なるほどね。一郎だった？疲労じゃなくて。一郎。疲労。疲労。言った。言ってた。もうすごくそれはまあわかる気がするっていうか。やってみないと正しかったかどうかもわかんないんだよね。そう。本当そう。だから失敗だろうがなんだろうが、いやわかんないよ。うん、本当に、うん、失敗かどうか気づけた方がいいと思うけどね、うん、その時間は俺は無駄じゃない絶対。そうだよね、やってみなきゃ分かんなかったんだもんね。そう、例えばそれゴルフに例える、うん、って言ったら、うん、右に振って左に振ったことはやったじゃない、うん、だから俺マイナスじゃないと思う。それをね、左に振って右に振って向こうに飛ばそうとしてたんだったら間違いだったよねってなるけどまあね、逆だったらね。例えば同じ方向に振ってて、うんうんうん、こっちからこっちに振っちゃった、うん、でも正解はこっちからこっちだったってさ、なおさら簡単だから、うんうんうん、別にそんなのは失敗でもなんでもないわけ、うんうん、スイングを変えればいいだけだから、方法っていうかもう大元を間違ってなければ全然いいわけ、うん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 、後ろに打たなければね。そういうこと、右打ち左打ち間違えたとかそういうんじゃなきゃいいのよ、うんうんうん、そんなのないから。そうだね、野球であれでしょ、打った後に三塁に走っちゃうとかさ。そういうことそうじゃなければ、そうじゃなきゃいいの、うん、大元の基準が合ってればいいのよ、うんうん、それが例えばゴルフだったらね、インサイドアウトに振りたいのが、うん、アウトサイドインになっちゃいましたって言ったら、うん、アウトサイドインを間違えてたってその時間無駄だったって判断する人いるとする、うん、そんなのはスライス打つときにいくらでも使えるんだから、うん、ティーショット曲げるでしょって、うん、で右の林に入るんだったら右の林からフックで打つことなんてほぼできないんだから、うん、だったらそのカット軌道で右の林からグリーン狙えるじゃないってスライス打てるんだから、うん、そういう風に使っていかなきゃいけないの。ああ。必ず全てが無駄になるわけじゃない。そうじゃないのよ、うん、だからそういう経験もすごくいいことだから、すぐ聞くんじゃなく自分で考えることが大事よね。仮に無駄だったとしても無駄だって気づけたことで無駄じゃないよね。そうなのしたら次やらなくなるじゃん。そう、あ、やらなくなる、ストッパーができたことが本当に宝よ。でも本当に全部が無駄になるってなかなかないけどね。ない量やったことでね、うん、一番無駄なのはやらなかったことよね。そうだね、うん、本当に。あと、どっちが正しいんだろう、何が正しいんだろうって悩んでて、一歩踏み出せないのが一番無駄。その時間ね。うん。やんなさい、どっちか。本当に。両方やってみたいよ。ねえ。やらない方が無駄だよ。やりながら考えてみていいよ。そう。したら考え方が変わるかもしれないから、次の日。うん、同じことやってたって。そうね。うん。それはね、本当思います。だから、練習のさ、うん、質と量の話も、うん、あるけどさ、うん、勉強してた時にもよく聞かれたんだよね、うん、量やんないとダメですよって言うと、うん、やり方間違ってたりすると質も大事ですよねって言うんだけどいや、まず量やろうよ。そうだね、ほんとそうだね、ほんとそうだよ。質のいい一問解くよりも、ああ質の悪いやり方で千問解いた方が多分頭良くなるもんな、そっちの方が、うんうん、ね、うん、絶対そう。本当につまんないショットを何発打つかだ。何にも色を加えてない、もう誰が見てもつまんないショットを何発打つかだから。
そういうことよね。あ、だから1から8で、1から10じゃなくて1から8にしてる理由が9、10を応用にしたいから、10のグラフで1から8が基本ですよって言ってる。だから1から8の基本があって、9、10の応用があれば、もう十分なわけよ。だけど、練習場見てると、1から8応用で、2基本ができてればいいやの人が多いわけよ。それは無理だね。基本が勝ってないんだから。何も入れてないつまんないショットをずっと打ち続けるんでしょ、うん、そう、一発でも多く、マジでつまんないよ、ね、同じのでしょ、うまくなればなるほど同じ球しか出なくなるっていうのを分かってそれを打ち続ける勇気ありますか本当にあれだからマラソンの世界でもそうらしくて、トップランナーでも全体の練習の8割はジョグなんだって。ジョグですよ。ジョグでしょ？ずーっとジョグしてて、その2割3、残りの2割3割で、ポイント練習って言って、スピード出す練習したりするんだって。ポイント練習ね。でも、その他ずーっとジョグなんだって。でもジョグってさ、いつでも走れるスピードだったりするんちゃう？もうジョグだから。いつでもどこでもショットですよ。同じですね。そうなんだよね。でもそれでさ、早くはなんないんだよね。でも早くなるよね。ちょっとその辺難しいけど。だゴルフも、そのジョグのスイングがあるでしょ、ジョグのスイングができなかったら飛ばしはできない。あ、それがあって、そっから踏むんだから。踏んだらどうなるかって。そうだよね。そっか。そのジョグのスピードがあって、もっとスピード出して走るとかってことと一緒だもんね。止まった状態から、いきなり時速100キロに行くのって、どんだけスーパーカーだって3秒以上かかる。あ、そうだね。それをやっちゃってんだよね、みんな。いきなりさ、ドドンパじゃないんだから。無敵だね。そう。行くわけない。そう。だから、何十キロっていう速度のベースを作ってから、そっからトップスピードに行った方がいいじゃない。負荷もかかんないし、要は体の故障にもつながる。そういうことを、やっぱり分かった方がいい。そうだね。基本が太きゃ太いほど強いから。そうなんだよね。やっぱ、いや、ずっとジョグなんだ。そう。だからずっと乗せられるって言ったじゃない。あれをどれだけ打つかだから。ずーっとやんだ。ずーっとやる。だから150とか100ヤードのグリーンに富士山ボールで作りたいんだから。本当に。だから、上手くなったらそういう壁がも待ってるってこと。できるのにやり続けるのね。そう。で、道具だってうまくいくようになったらあんまり買えなくなる。だから道具買う楽しみ、買える楽しみもたまにしかないだろうし。だからそういう気持ちの準備もできてるかどうかね。上達しても。つまんないよー。本当に。いいとこだけを見ることが多いし。だからそういう楽しみ方が変わってくるよね。だから自分がコース行って、スコアを出す楽しみ、バーディーチャンスをより多く打つ楽しみ、そういうものにどんどん気持ちも変わってくるしね。そうなってきた方がいいですよね。だから、100台だったら、100台の方の楽しみ方があるし、もうその、90台、80台、70台っていうこう楽しみ方が変わってくるんで、そういうのがね、変化していった方が楽しいんで、より上を目指していただいた方がいいです。で、それには、その、最初はやっぱ、数がね、量が必要になるんですよ。そのやっぱりじゃあ正しくない仮にやり方だったとしても、ずーっと打ってたら、分かるようになるもんな。なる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 。全然なる。そういう考えを取り除いたのがアメリカよね。同じスイングいないじゃない。だから自分がずーっと打ち続けた打ち方でプロになってるから。そっかそっかそっか。だから関係ないっていうかね。だから、教わらないでまっすぐ打つにはっていう考えに日本人ってなんないでしょ。なんないね。まっすぐ打つにはどういう打ち方するの教えてよでしょ。あ、言う言う。そうじゃねえんだ。そうじゃねえんだよ。そうじゃねえんだ。いいんだなんでも。だってみんな同じだったらさ、振り子打法なんて言われないんだから。そうだね。みんな同じなんだから。そうだ。振り子打法っていう名前があるってことは振り子って要は特殊ってことだよ。だからそういうオリジナリティがみんなあれば。何も言わないんだよ。だから、ほとんどタイガーだけだったの。その背中でシャフトがこう、ふわっとしなるのか。だから、背中でシャフトしならせる打法なんて言わないんだから。だからね、ああいう、視野の広い
ところで、こう何かをやるっていうのはすごい大事。うん。え、じゃあ何でもいいから、まっすぐ行かせるように、打ってみりゃいいんだ、うん。そうなの。しっかりとね、自分の、とりあえず習わないでもいいんで、自分の飛ばしたい距離と、飛ばしたい球筋あるじゃないですか。それを、自分でやってみんですよ。やり方なんて何だっていいんですよ。例えばね、いや、右行く、左行くってなったら、単純な答えを出してみるんですよ。右行くんだったらこうなってる。向こうに移るのに。左行くんだったらこうなってるって考えたらいいじゃないですか。それを仮定してみるんですよ。したら、右行くんだったらこうしてみよう。左行くんだったらこうしてみようってやったら、プラマイゼロになるって単純計算でいいんですよ、まずは。そこでまっすぐ本当に飛ぶのかどうかっていうのも大事ですよ。だから、球が高く上がるんだったらこうやってやる、低いんだったらこうやってやるをやるんですよ。ただこれがダメ、あれがダメってやってるから、その球が改善されないんですよ。うん。いいダメっていうのは、そのいいダメって言った人より、一打でも少なく回って、じゃあ俺よりうまく回ってみろって言ってあげたらいいんですよ。うん。本当に。何が正しいのかなってきちゃうんですよね。うん。そういうとこじゃない。出た球が正しいですわ。うん、ああ狙ったとこに、どう打つかだけか、うん。そういうこと、そういうこと、そういうことです。それがすごい大事。で、その中でできてきたら、じゃあ、形にこだわりましょう。とか、質にこだわりましょうってなってくる。形っていうのはスイングですよね。で、質っていうのはボールの種類。で、そういうのに変わってくる。それが、その思ったところに、やっぱり飛ぶ数が増えてきたらの、次の段階なんて、飛ばないのにそれはできないことじゃないですか。まっすぐ走れないのに、やっぱり、いろいろやったって、まっすぐ走ってないんだよ、そもそも。だから難しいことになっちゃうんで、自分が、その、まあ、ベースとなるショットっていうのを打ててきてから、いろいろやっていただいた方がいいと思うんですね。最後までご視聴ありがとうございました。ワンラップゴルフでは、オンラインサロンをやっておりますが、絶対入らないでください。